ポテチは箸派です。お店の隣にあるのは何？お店の隣にあるので、絶対デスソース。柿の種は食べにくいので手で食べます。てか今何時ですか？ありがとうございます。TikTok 見てください。今日はレッスンでした。が好き。わかんない。ポテチであったらもう美味しいからいいや。私ポテチをなぜ箸で食べるようになったかと言いますと、こうやって指で取る、食べる、この指が汚れる、拭くっていうのをいちいちやっちゃうんですよ。几帳面すぎて。なのでもうね、箸で食べちゃう。うんってやっちゃうんですよ。ゴムリュートみたいで一瞬寝そうだった。はあ、おいしい。久しぶりにのり塩食べた。私いつも九州醤油派なんですけど、夜のポテチほど美味しいものないよね。TikTok。皆さんリンクコピーいっぱいお願いします。リンクコピー、あとはツイッターにもやったんで、ツイッターもいいねリツイートしてください。普通の箸や。わかります。ピザポテトって神だよね。わかる。ピザポテトってめっちゃ美味しいね。空き時間が6時間ぐらいあって、暇だなーと思って、ズイカって動かしてもおいしいか。ズイカ焼肉は最高やん。
プロチカワント、プロチ、空き時間は私は一回帰るという行為が超めんどくさいので、なんでさ、わざわざさ6時間しかないのにさ、6時間のうちの数時間をこう一気に使いってなったら、その数時間別のとこに使えるじゃんって思うから、本当に全然レッスン場に寝るし、レッスン場というか、なんか あの控え室みたいなところにで寝るか本読むかダンスしてます。私はそう、なんかもう私ストレス発散でダンスするんですよ。難しいダンスをやって覚えて満足っていうのが私のストレス発散なんですよ。はあ、まあ、満足ってはならないんだけどね、毎回。本いいよね。うん。今はね、辻村瑞希さんのロードムービーっていうのを読んでて、前に読んでた冷たい校舎のに、冷たい校舎に雪は積もるだっけ、ちょっと分かんない、冷たい校舎の時は止まるかなっていう上下のあの分厚い本あったんだけど、それをね読んで、それにその人たちが関連した人物が出てくるっていうの噂を聞いたロードムービーっていうのを読んでるんですけど、あ、そういう、それがそうなってそうなのねみたいな、うわーってなるから、もう最高に面白いです、うん、うん、休憩時間取りました。昼寝するめっちゃします、私。てか最近本当にさ、花粉もあるし、毎日朝からやってるんですよ。ってなると、冷たい校舎の時が止まり読みたい、え、もう超鳥肌っていうか、なんて言うんだろう、私辻村瑞希さんって伏線回収が本当にお上手で、そうだから残り上下があったら、上下の下の残り30ページぐらいでブワーって畳みかけるんですよ。まあ、30ページ、まあ、そんなもんが、でも本当に残りの本当に3分の1もないぐらいのところからビュワーってあの伏線回収の畳み掛けが始まるんですね。それがあの辻村瑞希さんって
あれなんですよ、みんなが予想できる答えを一つ置いてるんですよ。でそれが全面に見え隠れするぐらいにこう来てるから、ここにある伏線回収が分かんないんですね、みんな。だからへえそうなんだ、いやこの人これやろうっていうのがみんなここの予想で、でさらにそのそれを超えた伏線がここにあるから、ここにしかライトが当たってないからずーっと隠れてんので、最後の30ページぐらいになったらバンってここが明かされるから、えっってなるわけですね。私いつも辻村瑞希さんの本を読んで後半に差し掛かるにつれて、えっガチかって言ってます。次ヒノキの花粉はピーク、私もう私これからなんですよね。私ね、5月が一番やばいんですね。私5月が目がもう終わりって感じですね。うん、食品がすごく気になる。え、でしょ、本当に気持ち悪いの。毒語にやられたってなるやつ、本当にさ、なんかやられたがやられたすぎる。私意外と本の結末とかが分かっちゃうタイプなんですよ、映画とかも。だからあんまり考えないように見てるんだけど、映画はね、よく。やっぱ本ってさ、ここでストーリーが綴られてるから分かるじゃないですか、大体。で、辻村先生の本も、まあそんな感じで見てたんですよ、最初。最初、鏡の古城を見てたんですけど、鏡の古城をパッて見て、はいはい、これがそんな感じね、みたいな。はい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 って、やっぱそうかって思った瞬間にギャーンって違うやつがバーンって入ってくるから、そう、なんか想像を裏切られることがあまりなかったから、もうへーってなりましたね。そうだから泣ける本とかが好きなわけじゃないですよ、私は。だからカレンとかとは趣味合わない、あんまり本の趣味。まあ泣ける本も好きなんですけどね。お茶の間、え、ちょ、自慢していいですか、私お茶の間最初、え、こうでしょって思っちゃったのが当たったんです。けど霊山様はびっくりしました。でも私は自分自身の役だからかもしれない。うん、彼は泣ける本、いや分からん、あれマジで泣けるっちゃん。え、ミスさんも見て、これマジ泣けるけんって言ったけど、泣ける本好きって言われて、泣ける本より伏線回収があるのが好きかなって言ったら、あーじゃあ分からん、好きが分からんとか言う。泣ける本も好きです、私は。うん、ただ通常の本だと予想ができちゃうから、うん、だろうな。うん、あ、やっぱそうかね。で終わることが多いんですよね。そうなんですよ。で泣ける本泣けるものめっちゃ好きです、私。だから何や、あれ何や、浜辺美波さんのやつなんだっけ。うん、君水ね、君水。
君の膵臓食べたいはめっちゃ泣きますね、あれ。あれは好きです、私。本ではないけど、まあ、映画だけどさ。スクショしとこう。いや、伏線回収すごいくて読み進められそうな本あったら逆に教えてほしいぐらい。教えてください。今何時？スラムダンクね。映画ってさ、人の心情が目に見えるから、なんていうんだろう、表情とかで全部読み取れるじゃないですか。から泣けることが多いんですけど、でも小説ってさ、自分の脳内で物語を繰り広げなきゃいけないからさ、推理小説、ケーキ王子のスペシャリティって知ってる人いるかな。あれ今5まで出てるんだけど、2までしか持ってないんだけど、3までか。ケーキ王子のスペシャリティっていう、なんかちょっと恋愛推理小説みたいな感じなんだけど、面白い。あのケーキの知識がね、マクマじゃない、なんていうのあれ、多分1話が終わって次2話が始まりますよっていう1と2の間にケーキの、例えばザッハトルテならザッハトルテ、どこどこにどこどこ、こういう由来でザッハトルテができたみたいな、どこどこに打ってやるみたいな、なんか全部書いてあるんですよ。だからそういうのでさ、銀座に売ってあるとか、青山に売ってある、表参道に売ってあるとか書いてある、あったの。中学校の時に読んでたからね。だからうわ、表参道であのケーキ売ってるかなみたいな、ケーキの場所行きたいなとか思ってた、中学校の時は。推理小説はね、あんまり一般、なんか日常、同じような日常を送ってる人たちの中で繰り広げられるのが好きかもしれない。例えば鏡の古城であっても、学校に行けない女の子、ちょっと不登校気味になってる女の子とか、日常にいるなっていう、本屋さんがどんどんなくなってフラット言って買う機会が減って悲しい。いや、わかります。私本屋さんさ、自分でもびっくりするぐらいにいるんですよ。あのもう6時間とか平気でいっちゃうぐらい。この前はね、朝の10時ぐらいにひょいって入って、本当に何にもない日で、で確か朝になんかもうゲットして帰ろうとしてたけど、本屋さんがあったから寄ってみたみたいな。超でっかい本屋さんがあって、ウキウキして入るじゃないですか、そういう時。あれも欲しいな、これも欲しいな、あこれ読んでみようかなとか、別にまだ読んでない本もあるのにさ。自分以外にもポテチをハゼ食べてる人がいて嬉しい。わかる。そう、置いてある本も少ないの。そうだ、朝さ10時ぐらいにひょいって本屋に入ってたの、気づけばもうえもう昼過ぎいやみたいなことありますよね、よく。エッセイ集ね、
写真集とかエッセイ集とかありますけど、私は学びました。私ああいうのは読まない。多分あれね、ああいいなと思って、逆にうわちょっと人生に困った時に読もうかなとか思って置いといちゃうんです。そう、結局本屋に入るとどんどんお金が出ていくので無理やり近づかないようにしろ間違いないわ。あ、逆になっちゃった。本当にね、本屋さん行くとそうなのよ、疲れるね。で疲れて結局あ、ちょっとまだ読んでない本あるしいっか。ミステリーはあんまり夜読めないじゃないですか。夜それこそ冷たい校舎も結構ミステリーな、顔が潰れた描写とか結構あるんですけどもう夜は夜読むと私はちょっとうわってなるから結局友達に電話しちゃうんですよ。ごめん怖い本読んだってミステリーしてるとちょっと心が沈んじゃうんですよね、多分わかんないけど。だから今ロードムービーってちょっと、まあ温かみもありつつもっていう本を読んでるね。うん、なんでオールウェイズ三丁目の夕日とかが好きなんですよ。これ大好き。ノスタルジーって何？ちょっと昔的なみたいな。ドロドロした感じのミステリーサスペンスっぽいやつね。サスペンス、そう、なんか私人が死ぬみたいなのをネタにしてるのがすっごい嫌なんですそう。あ、ただ夜を短し歩け乙女持ってます。でも途中でちょっと読むのは諦めちゃったけど、絶対読むぞと思ってね、置いてある、お家に置いてある方がいっぱいあるの、読んでないけどっていうね。だからまず火曜サスペンス劇場、そうや、そうだ、サスペンスはちょっとね苦手かもしれない。そう、あとコナンは面白いんですよね。なんであんな面白いんですかね。うん、なんでって思いますよ。なんでって思うじゃないですか。やっぱり名探偵っていう人がいるからだと思うんですよね、私は。だっていずれコナンが解決してくれるじゃん、ああいうのってだから心置きなく読める、見れる。うん、ノスタルジー、あ、昭和とか好きですね。昭和のとか好き、割と。
てかポテチ食べると口痛くなりません？私だけですかこれ。てか今何時ですか？ついまにを誰か必ず解決してくれるよ。なんかさ、え？その推理でいいわけ？って思う推理とかないですか？お古着屋さん行きます。けどこれは H&M でこれは GU だよ。なんかさ、塩がトンビね、トンビ気になってる、私気になってるんですちょっと海外の方みたいな喋りになったけど、私気になってるってめっちゃ気になってるんです。トンビもうずっと私の目に入ってくる、いつも本屋さんに行くと。で今日こそこれを読むべきかなって思うけど、いや、今日私はこれを買いに来たんだで、ロードムービーを買うみたいなね。ほんとだから置いてある本いっぱい減りましたよね。私ロードムービーもさ2軒目でやっと見つかったんですよ。なく、お目当てのいつも行ってる本屋さんとかに行くとなくて、ないですねって言って、で別の本屋さんに行ったらあって、取り寄せるのもめんどくさいじゃないですか、すぐ手に欲しいタイプだからさ。うん、やばい、結構お腹いっぱいかも。一旦プリン挟んでいい？一旦、私最近さプリン好き、私ってプリン好きかもって思ったの。手ぐらいプリン好きなのよ意外と。はぁ、あ、美味しそう。カラメルが好きかもしれない。いただきます。生き返る、やばい、めっちゃ生き返る。バケツプリンは結構厳しいかも。卵は舐めちゃあかんよ。いや甘いものしみるね。ブリュレみたく焼いてパリパリのやつ、うわ最高。ブリュレがいっちゃ美味しい、マジで。結局何より、糖分しみるね、最高だわ。明日も朝からだわ。チンプリのビッグ食べることはビッグっていうこと？そんなのあるの？え、これじゃないの？ビッグ、これ。ビッグって書いてあるよこれ、俺のプリンみたいなでかいやつ。染みますね。硬い歯は私は柔らかい。え、プリンはもう、プリンはもう美味しい。何に味でも美味しい。結局美味しい。うん、プッチンはしないですね。
飯テロすいませんね、こんな時間に。もう23時ぐらいですか。おいしい。これはね、掘っていってからの美味しさがあるよね。けどこのプッチンプリンのこれカラメルってさ、あんま苦くないよね。って思った。1972年、疲れ取れる気がするぐらい幸せでね、本当に幸せ。プリンの素とか、あ、聞かない元とかあるの？作ったことないわ。幸せ。駄菓子屋さんで売ってる、何やろ、小さいプリンかな。もうこんぐらい。プリンは作ったことないです。うん、ごちそうさまでした。自由が丘のプリンうまくて。自由が丘のプリン、何それ。小さいプリンがデザート代わりに。うわ、うちゼリーでした。うちゼリー入ってた。でもいたわ、私友達にね、ちっちゃいプリン入ってる子。ちょっと固めが好き。あー、確かに喫茶店の固めのやつとかめっちゃ美味しいですよね。上にさ、クリーム乗ってたりとかしてさ。ほんじゃ終わろっかな、私。明日も早いので。3個100円プリンで十分。3個100円のプリンとかあるの？そうなん？え、そんなのあるの？そうですね、明日も頑張りましょう。さあ、そんじゃランキングいますね。スーパーにね。そうなんだ、本当にたまにしか食べないんだよね、プリン。
なんか甘いものが欲しい時にプリン食べるって感じ。今日はプリンの気分でした。でじゃランキング13位つむじかぜさん、12位イーグルイーグルさん、11位ひさしさん、10位ジャリングさん、9位ペンギンヒップさん、1位ベルちゃん会長さん、見たのは7位ケンちゃんさん、6位カリユシーさん、5位ジョークスノーさん、4位ユキタンさん、3位ほのちゃん、2位アヌネさん、ミサが最高、1位エンチョさんでした。あ、全然アイテム読んでなかった。ヒヤさん星、ミシェルさん星、エンチョさん、パチパチ、ひさしさん、ピカピカ、ライト、ハート、カバキツさん、ゆえさん、ハート、サミツジロさん、レインボースター、松山県警さん、ハート、イーグルイーグルさん、ハート、ほのちゃん、レインボースター、ピンギーヒップさん、レインボースター、つむじかぜさん、イースターエッグ、ベルちゃん、かえちさん、レインボースター、ありがとうございます。それでは、おやすみなさい。あんにょーん、チャージャー。おやすみなさいまし。ピッ。